どうぞ。はい、どうもこんにちは。ミッキー TV のミッキーです。今日はですね、iPhone に変えて初めての動画なんですけど、いきなり体を張りたいと思います。その内容はですね、この小よりを使って瞬きをしないでくしゃみをしたいと思います。1回目。2回目。3回目。4回目。あれ何5回目。はい、ということで、5回ぐらいくしゃみしたんですけど、疲れましたね。そんなことはどうでもいいんですけど、瞬きをしないでくしゃみをするって言ったんですけど、もうそんな目的忘れてしまいましたね。こんなことは真似しないでください。ドラグナイ、ドラグナイ、ドラグナイ。